学校の授業とかだったら暗記中心のものなんですけど、よく考えたり調べたりして自分でなんか学んでいくって感じです。コミュニケーションの取り方も分かってくるし、こう人見知りとかも解消できてくるのかなと思います。普段考えないようなその世界の話題とかそういうのをなんかいろんな角度からそのいろんな視点から見て問題とか課題を見つけるっていう場です。もうこの授業受けてよかったなと思います。この日北九州市若松区の学研都市の会議室で高校生たちが集まってある特別な授業が開かれていました。参加していたのは柏井高校と自由が丘高校の生徒10名。この授業をみんな寺子屋と呼んでいます。この日のテーマは日米関係。沖縄の米軍機墜落事故を題材に日米関係をどうしていくべきか、墜落事故をめぐる島民の声を教科書に課題解決の道を探求しようというものです。操縦士のなんか教育育成ができてなかったんじゃないかなと思います。点検がこうなんか怠っていたから事故が起きたんじゃないかなと。このオーケスの寺子屋授業は社会課題を解決するリーダーの発掘や育成を目指して開かれているといいます。生徒たちの当事者性を育み、その志の種をまくことが目的です。でゆくゆく将来大学社会でここで知った課題を解決する人たちになってもらいたいの。寺子屋授業は大きく2つの種類の授業で構成されています。一つが社会課題を題材に解決策を探っていく PBL の授業と、もう一つが歴史上の偉人の話や国内外の文化風習に触れて生徒自身の志を発掘していく授業です。この寺子屋では PBL という学びの手法をとっています。 PBL とは正解のない議論を通して主体的かつ仲間と協力しながら問題解決へのアプローチ法を身につける学習として今注目されている手法です。まず社会課題を題材に事実の確認から始まります。その後解決に向けた仮説の立案、さらにそこで必要な知識を得る手段として教科書や参考資料を調べて解決への道筋を探るという流れです。つまりあくまでも生徒の探究心が入り口で、教科書や資料はそれを助ける道具であるという考え方です。寺子屋授業の特徴として、司会を務めるのは生徒、初期・板書も生徒、そして発表したり知識を深めていくのも全て生徒主導で行われます。先生はあくまでも議論が活性化するためのサポートをするのみ。生徒たちは自ら意見を述べ、仲間の意見に耳を傾ける中で考える力が鍛えられていきます。そこで繰り広げられるのはテストの点数や受験のための教育ではなく、真に社会に役に立つ人物になるための教育です。一番大きいのは我が国の安全保障の負担の大半を沖縄が背負っているという事態です。日米地位協定を見直すことで日本とアメリカの関係がさらに公平になるのではないかなと思いました。この寺子屋を主催しているのは一般社団法人進路指導キャリア教育支援機構、通称オーケスの西田雅弘さん。高校生の進路指導の改革に長年取り組んできた人物です。社会に本質的な役立つ教育をもたらそうと、これまでに指導した高校は延べ500校を超えます。彼らに限らず世の高校生は多分蓋をされているような気がします。本当は持っているものがたくさんあるんですけれども、どこか意見をすると周りに茶化されるとか、意見すると先生にそれ違うだろうって怒られるとかっていう経験が僕も含めてあるので、ああいうことを言っても茶化されないとか、そのバカにされないとか、そういう場が作れれば高校生たちはなるというふうに僕は思っています。寺子屋ではこうした社会課題への理解を深めるだけでなく、
それが受験にも活かせることを感じてもらうために、難関大学の入試の過去問題を解く取り組みも行っています。この日は日米関係を題材とした大阪大学の英語の試験を解いていました。東インド艦隊の船のデザインや装備に対する強い関心に感銘を受けたと訳しました。学校に行って朝課外受けて授業を受けて帰るっていう、何にもなんか楽しくないというか何の刺激もない一日を過ごしてたけど、この授業を受けることになっていろんなことを考えるようになったりとかしたので、私の高校生活をちょっとだけ変えてくれた。これまで自分から意見を発するってことはなかったし、ましてその意見をまとめたり、それを生かして別の問題に取り組むっていうことがなかったけど、こういう取り組みをしたことでその自分の考える力が高まったと思います。やっぱこのディスカッションで自分の思ったことを言えるからいいところですし、違うところじゃないかなと思いました。今の教育って、入試問題を解こう、教えようとか教科書を教え、解こう、教えようになってるんですけど、自分たちがある課題を探究する過程で入試問題とか教科書参考書がその使えるという。他にも歴史上の人物の価値観に触れて生徒自身の志を探究する授業や、山口県萩市まで足を運んで吉田松陰の価値観を探求するフィールドワークなども行っています。また寺子屋授業では、こうした集団学習と並行して生徒個々に対する個別指導も行っています。これは幕末の松下村塾で吉田松陰が門下生に対して行った両面教育の形を参考にしているといいます。個別指導とは、個人の生きること、働くこと、学ぶことの価値観を一緒に考えるキャリアカウンセリングだといいます。デザインとかで地域を活性化するっていう学部に入りたいと思って。なるほどなるほど。そういう学びをした後に将来どういう仕事がしたいとかって、なんか今考えてること、職業だったりとか。自分の地元北九州市に戻って北九州市の地域創生に携わりたいなと思って。寺子屋やっていく中で、世界の貧富の差とかの、そういう格差の問題も少し興味が。なるほど。高校生が真面目に社会課題について議論を繰り広げる。主催者は寺子屋の最終ゴールをこう語ります。もうシンプルで、彼らが世の中の課題を解決すること。立場は別に先生であっても、政治家であっても、科学者であっても、技術者であっても、それこそ起業家であっても、ビジネスマンでも、主婦であっても、誰でも何でも社会課題を解決できること。僕らと関わった彼らがどういう立場でもいい、どんな大きさでもいいので、地球課題、日本の課題を解決することが目的でもあり、ゴールです。